皆さんこんにちは。いよいよですね、冬がやってまいりましたというところでね、すごい大雪なんですけれども、本当はね、初冬の撮影をね、考えていたんですが、かなりね、雪が降ってしまって、ご覧の通りね、もう渓谷も雪坊主がたくさんできているという感じですね。今日はちょっとこういった、雪もたくさん降っている中で、雪坊主もあったりするところで、この渓谷の水の流れを使って、この、雪景色を撮っていきたいと思います。で、今回はまたね、ちょっと H&Y さんから新しいフィルターをですね、使わせていただいていますので、そのフィルターを使いながら今回はね、ちょっと撮影をしていきますので、まずはですね、どんなフィルターを使うのかっていうのをですね、最初にご覧ください。今回使用するのがこちら H&Y のノバシリーズバリアブル可変式 ND、CPL の組み合わせとなります。こちらのフィルターは 82mm 系のレンズに装着できます。82mm より小さい場合、ステップアップリングを利用するか、こちらのレボリングを装着して使用ができます。レボリングを組み合わせることで複数のレンズ径に対応できるメリットがあります。レンズに装着の際は脱落しないようにしっかりと回して固定をします。このフィルターの使い方を見ていきましょう。装着後はまずゴールドのリングを回し変更の調整をします。リングを回しながらファインダーや背面モニターで変更の効き目を確認します。好みの調整ができたら上のノブを回して固定をします。その後手前のつまみを動かして ND の濃度を調節します。ND3 から ND32 の範囲で好みの濃度を選べ、露光時間をコントロールすることができます。前回紹介したレボリングバリと若干似ていますが、レボリング機能がないことと ND3 から32までと現行範囲は狭くなります。概要欄に前回の動画のリンクも貼っておりますので、よろしければご確認ください。また今回使用するノバシリーズの詳細も概要欄をご確認ください。それでは早速撮影していきます。じゃあ早速ですね、この水の流れを撮っていくんですけど、今結構ね、素晴らしい水の流れが目の前にあって、両サイドに雪坊主のね、大きい岩があります。そのね、下にもう、しぶき氷なんかもついていますので、本当に真冬の様子になってますね。そしてこの水の流れを辿っていくと、大きい倒木があるんですけれども、あれがまた一つね、この風景の中でね、ポイントになっているかなと思いますので、雪の重みで倒れてしまったのかね、ちょっと定かではないんですけれども、結構雪も乗っかっていますしね、厳しい様子が伺えますので、そんなところをまとめて奥の世界に続けて撮っていきたいと思います。ここでもちょっと水に反射があるので、CPL をですね、コントロールして反射を取りつつ、そしてシャッタースピードをですね、割と自由に調整できますので、ここでは2秒ぐらいを目指してコントロールして ND フィルターをですね、この可変式 ND を調整してやっていきたいと思います。ということで、今日一番最初に撮れる写真はこんな感じです。続いて可変式 ND で少し原稿を強め、露光時間を長くしてみました。水の流れに落ち着きが生まれ、少し違った表情を見せます。今度もですね、また非常に大きい雪坊主があるところになるんですけれども、結構ね、大きい岩があって、その上にね、たくさん雪が積もって、立派な雪坊主を作っていて、その周りをですね、力強く水が流れていく。そんなところをですね、ちょっと表現していきたいなと思います。これだけね、力強く流れていく水の中で不動の存在というか、そういったところを強調できるような形で大きい雪坊主がドンとあるような、そしてその奥にね、また雪の世界が続いていくような形で、構成していきたいなと思います。ここもですね、結構水の表情が出しやすい条件なので、ノバを使って、PL で光の反射をちょっと調節して、可変式の ND で、好きな、シャッタースピードをですね、探っていくような感じでやっています。あとはこの水の流れとね、しぶき氷もすごく綺麗なので、それもちょっと合わせて撮れたらいいかなというふうにね、思います。ということで、こちらで撮れる写真はこんな感じです。
今度もですね、また川のど真ん中からこの渓谷のね、姿を撮っているんですけれども、大きい木坊主の間を水が分け入って流れていくようなね、そんなところをですね、今撮影しています。今、昼を過ぎて2時ぐらいになるんですけど、だいぶね、気温もね、冷えてきましたね。もうあと1時間ぐらいするとね、暗くなり始めるので、そろそろ、移動しながらというところなんですけれども、まだ雪は降りそうなのでね、引き続きちょっと撮影をしてみようかなとは思います。いやー、本当に一瞬の吹雪だったんですけどね、めちゃくちゃ幻想的でしたね。はい、ということで、こちらで撮れる写真はこんな感じです。今度はですね、川の内部からではなくて、少し高いところから俯瞰でね、この雪坊主を見てね、撮影をね、しています。さっきはね、割と近くだったので、大きい雪坊主がね、あったんですけれども、ちょっと高いところから見てあげると、ポコポコとしたね、小さい雪坊主がね、ずっと続いていくような、ちょっとそんな可愛らしい雰囲気が、ありますので、先ほど降ったばかりの雪が周りの林を覆っていて、その内部を静かに川が流れていく、そこに雪坊主がね、佇んでいるような、そんな感じで、ちょっとね、表現をしていきたいかなと思います。割とここは水もね、緩やかに流れているので、そんなにシャッタースピードをですね、スローにする必要もないかなというふうにね、思うんですけれども、よく見てみると結構白波がね、いろんなところに、あってですね、あんまりシャッタースピードが速いとワシャワシャとね、してしまうので、私はこういった時はできる限りスローにして2秒とか3秒とかにして、撮ることが多いです。ただものすごく風が強かったりして、周りの枝があまりにも揺れたりとかね、そういったことがあるようだったら少し調整はすると思うんですけれども、あんまり動くようなものがない場合はですね、スローにして水の流れを緩やかに、できる限り緩やかにして表現をするようにしていますね。あとは水面の反射も、ここではね、結構がっつり撮ってあげて、水は黒、あとは雪の白さっていう、そこのコントラストをしっかりつけて、表現するようにね、やっております。じゃあ、あともう1箇所ぐらいね、撮れればと思いますが、ひとまずこちらでは、少し高いところから見た雪坊主の姿になります。最後はですね、ちょっと大きい滝をね、含めた、撮影をね、してみようかなと思います。奥の方にね、大きくね、太い滝が流れてきてるんですけれども、そこから、ね、徐々にね、下の方に水が、勢いよく流れてきているので、この流れをですね、水の表情をいろいろと変えながら撮っていきたいと思います。ちょうどね、雪がやんわりと降ったので、山々にね、雪が、積もって、すごくね、綺麗ですね。ここもですね、ノバを使いながら、ちょっと好みのシャッタースピードをですね、調整しながらやっていきたいなと思います。今はそんなに風もないので、周りの木々たちもね、そんなに揺れることもないので、10秒ぐらいまでだったら問題なく、撮影できるかなと思うので、その範囲内でシャッタースピードをね、コントロールしてやっていきたいと思います。はい。ということで、こちらで撮れる写真たちはこんな感じです。ND32 でも原稿が足りない場合は 86mm 系のエボシリーズのマグネティック ND フィルターを装着し、録音時間を延長することができます。今回 ND16 を使用することで水流をより滑らかにすることができました。ということで今回は H&Y からの新しいフィルターノバシリーズを使用して撮影をしました。原稿の範囲はやや控えめですが、水物の撮影では十分な原稿効果を得ることができます。ちなみにこのフィルターは動画用としても活用でき、浅い被写界深度の撮影時に録音をコントロールすることができます。動画を撮る方にもとても便利なフィルターでしょう。このフィルターの詳細は概要欄にリンクがありますので、興味のある方はぜひご確認ください。それではご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。